はい、皆さんこんにちは、ロリエパティシエです。今日は特別企画としてロリエパティシエが選ぶ在宅中におすすめする市販のお菓子トップ3を紹介したいと思います。まあ今ねこのご時世なかなか外出できないということでお家にいる時間が長いと思うんですよ。まあこの時期にお菓子なのかと思われる方はいらっしゃるかもしれませんが、やはりお菓子っていうのは心を豊かにします。ですのでお家でお菓子を食べて少しでも癒されたらいいのかなと思って、で今回は専門店じゃなく市販のお菓子をちょっと紹介したいなと。ですのでスーパーとかコンビニとかで本当に売ってるようなお菓子を今回紹介したいなと思います。市販のお菓子今非常にどこのメーカーもレベル高くて本当美味しいお菓子が揃ってるんですけども、その中でもロリエパティシエが選ぶトップ3を今回紹介したいなと思います。まず一つ目がこちらのロッテのアーモンドショコラになります。これね本当ローストした香ばしいアーモンドとキャラメルが非常にマッチしてね本当美味しいんですよ。これ本当に初めて食べた時非常に衝撃的で、お菓子の専門店でフロランタンってあるんですよ。それに非常に近い感じでこんなに再現できるものかと思ったぐらいのお菓子です。今回ね一個ずつちょっと試食していこうかなと思いますんで、ちょっと開けてみますね。こういう感じで、あ、パッケージもこういう感じでこうやってアーモンドが入ってます。でアーモンドと外側がチョコレートということで、このアーモンドの香りとチョコレートが非常にマッチするんで、うん、いや、 やっぱ美味しいですね、うん、これやっぱチョコレートのサクサク感っていうのがやっぱフロランタンに似てるんですね。でほんとこのアーモンドが非常に香ばしくて非常に美味しいお菓子ですね。これは本当にで一つこれはアーモンドチョコアーモンドショコラなんですけど、あと紅茶とイチゴもあるんですよ。ただ僕がおすすめするのはアーモンドショコラです。もうこれが本当に一番美味しいですし、他の2つももちろん美味しいんですけど、僕はちょっと香料の味がちょっと苦手だったんで、もうこのアーモンドショコラをおすすめしたいです。僕はもうこの市販のお菓子ではこのロッテのアーモンドショコラが一番じゃないかなって思うぐらい美味しいお菓子ですね。さあ続きましてこちら越後製菓のふんわり名人きなこ餅です。これはね多分知ってる方も多いでしょう。もう本当に初め食べた時本当びっくりしましたね。中のふわThank you.
うねお菓子が気軽にコンビニで食べれるっていうのは本当脅威でしかないんですけど、まあでも美味しいものは本当美味しいんで僕もよく好きで買いますけど、こちらも本当おすすめなんで、まあこちらセブンイレブンでしか売ってないかもしれないんで、もしセブンイレブンに行かれることあったらこちらの方ちょっと食べてみてください。で以上が在宅中におすすめする市販のお菓子トップ3でした。もうどれもね本当におすすめのお菓子なん でしかも多分全国どこでも近くのスーパーやコンビニで買えるお菓子ばかりなんで、もうこのやはり在宅期間というのは非常に長いです。ですのでこういうお菓子とか食べてぜひ心を癒していただきたいし、でこういう市販のお菓子というのも非常に美味しくて気軽に食べれていいんですけど、もちろん町にある専門店ケーキ屋さん、多分全国どこでもケーキ屋さんお菓子屋さんあると思いますから危機的状況ですけど、もしよかったらケーキ屋さんでお菓子を買って食べていただきたいな。そしてケーキを食べて少しでもちょっと幸せな気分を味わっていただきたいなと。またこれからもねいろいろスイーツ作っていこうと思いますんで、またお会いしましょう。バイバイ。もしよかったらチャンネル登録、作ってほしいスイーツをコメントしてください。